皆さんおはようございます。沖縄平和トーキング9月の第1金曜日、本来ならば木村明さんと与那覇恵子、2人でやってるんですけども、今日はですね木村さんの都合が悪いということでですね、与那覇恵子でお送りしたいと思います。で今日はですね、なんとティンティンさんというですね中国の方なんですけれども、ピースボートで仲良くなった、素敵な女性をですねゲストにお招きしております。ティンティンさんおはようございます。ティンティンさんの声がちょっと聞こえないですけれども、ティンティンさん、はい、ティンティンさん声はちょっと大きめにお願いしたいんですが、もう一度おはようございます。おはようございます。皆さんには大丈夫ですかね。皆さんにも聞こえてますか。はい、ティンティンさん早速ですけれども、まず自己紹介をお願いしたいと思います。はい、まず久しぶりです。久しぶりです。本当にピースボート、から下船して以来ですね、またお会いできてとてもとても嬉しいです。そうですね、自己紹介、から始まりますけれども、でも今ピースボードの名前を話してたらいろいろ思い出しまして私は、中国の西安出身ですね。はい、昔の日本と最も、文化交流盛んになった、町なんですね。そして多分小さい時に空海さんが修行してた清流寺の近くに住んでたとこで、小さい時からも清流寺遊びに行って、多分その関係で、どうしても日本に留学したいと思って、それで1997年、の時に日本に留学生として、来ました。その時来たのが名古屋で、それからもずっと名古屋、からはもう世界に発信してる、そういう関係で、それで、まあ自己紹介はとても難しくて、なぜかというと、自分の職業がいくつもありまして、火曜日から、本当に、まあ金曜日まで、名古屋にある中部大学っていう総合大学の国際関係学部、今准教授をしています。そして、まあ、週末になると、中国人を通して、日本人として、をやってて、そして、まあ、夏休みとか春休みになると、地球文化村っていう、まあ、一般社団法人の代表者としても、主に日中、青少年の国際交流を手掛けています。そうですね、まあ、こういう感じで、まあ、ホームページでティンティンを検索したらいろんなティンティンが出てきますので今日はとても楽しみにしてます。はい、はい、ピースボートでもね、ティンティンさん素敵な女性ということで非常に皆さんから人気があって、講演会コンサートはもう大入り満員で、しかもランチとか夕食それぞれ個人で誘われてとてもお忙しかったと思いますが、どうでしたかピースボート、ね、はい、船の中で一番派手じゃないですか。私が衣装も綺麗でしたね。そう、普段着から、まあ、ステージ衣装まで、多分普段の水先案内人ではしないような、服を着てますので、まあ、それも結構目立ってるし、あとは、まあ、とても自分も楽しんでるから、だから結構皆さんも、気楽に声をかけてくれたり、本当にわずかですけれども、まあ、とてもたくさんの友達ができました、ね。その中の一人が与那覇さんなんです。ありがとうございます。私たちもね、2回くらい交流を持っていただいて、本当にラッキーでした。で、沖縄非常に暑いんですけども、日本全国今暑いみたいですね。そうですね。実は私、在外期限中で、もう4ヶ月ぐらい日本にいなかったんですね。北京の方にもいらしてて。そうですね。中国雲南省の方に行って、で4ヶ月で、僕も寒かったね。ああ、そうなんですか。なんかティンティンさんのふるさとの長安、
日本の私たちも知らない人はいないくらい有名な、日本の京都みたいなことですよね。そうですね。まあ、自分の、19歳まで、まあ、佐々木の町が長安ですけれども、今では、まあ、西安と言われてまして、まあ、西安は本当に今、1000万も超えてますかな。1000万の人口も超えてまして、日本の京都と奈良、姉妹都市、として結ばれてます。私も訪問したことありますけど、非常に印象が良かったですね。スイカも美味しかったです。スイカですか。大体男性たちが西安にいたら、美女が多いっていう、印象。近い方が多いんですけど、はい、北京の方はね、また印象がまたガラリと変わって、なんかね、はい、背の高い人がとてもなんか多い印象でしたけど、北京、この、ね、この間帰ってきたばかりでどうですか、どうでしたか。ね、北京のすぐ上がもう内モンゴルなんで、やっぱり騎馬民族の血が入ってる方も多いと思います。なので、基本的には中国は、北方地区の方は身長が高くて、はい、かっこいい人多いんですけど、でも、でもやっぱり中国は日本の国土の26倍もありますので、そうすると、まあ、いろんな、本当にいろんな場所があって、いろんな歴史があって、でも一つ、ぜひ皆さんに伝えたいのは、歴史が好きな方だったら、中国はですね、100年の歴史を見たければ、100年の歴史を見たければ、上海に行くんです。あ、上海。はい。上海。で、500年の歴史を見たければ、北京に行くんです。そして、1000年の、歴史を、見たければ、長安。もっとですね。違う。え？ 1000 年の歴史を見たければ、洛陽に。あ、洛陽。洛陽、はい。あ、洛陽ですか。洛陽ですね。はい。で、5000年の歴史を見たければ、はい、長安。ああ。そうなるわけですか。洛陽は長安に近いですよね。あ、近いですね。はい。長安はもう13個の都、まあ、13個の時代の都になったところで、本当に日本との交流の最もやっぱり深いところでもあります。そうですね。日本のね、歴史の本でも先ほど出ました空海。は有名ですから、はい、空海が修行したお寺の近くなんですね。そうですね。空海さんだけではなくて、はい、やっぱり多くの遣唐使、うん、本当に、まあ、6世紀から9世紀の間に、うん、もう多くの遣唐使たちが、もう全部でこう18回ぐらいの遣唐使船に乗って、それでたどり着いたのが長安なんですね。そうですか。なので、私が日本に来て、京都とか、うん、奈良とか、もう全然違和感もないですね。そうですね。京都、奈良にイメージは近いかもしれないですね。まあ、そうですね。でも、実は、文化の方、雰囲気の方、あと音楽の方、一番違和感を感じないのが、沖縄なんです。ありがとうございます。沖縄の話はまた後でですね、ちょっと研究とも重ねながら、お聞きしたいんですけれども、なんかティンティンさんの紹介で音楽人類学者というような表現もあったんですけど、これはどういう意味で使われてるんでしょう。そうですね。音楽人類学は一番上の枠、学問の枠っていうと、文化人類学です。はい、そうです。はい。文化人類学は、本当に、もう文化の鍋でありまして、で、中に民族学、地理学、歴史学、そして、まあ、いろんな学問が、こう、文化人類学の中に混ぜてるんですね。
で、その中に、それぞれの専攻がありまして、で、私の場合は、音楽人類学なので、簡単に言うと、音楽学プラス文化人類ということで、そう学。いうことですね。ある意味は文化人類学の中に含まれているみたいない。もそうのですですかね。ね。はい。そういうことです音か。楽人類学以外には、例えば宗教人類学、ズリズム人類学、いろいろありますけれども、私の場合は音楽人類学。音楽学も、勉強しないといけないし、文化人類学も勉強しないといけないっていう、総合学幅です。広いですね。はい、そうで、ですね。また演奏家としてもあちこちでね、コンサートを開いたり、活動は結構多忙じゃないですか。そうですね。おかげさまで、本当に、ちょうど、今月に、来週ですね、この、4枚目、8枚目のアルバムを、発売されるんですけれども、今まで、たくさんの CD を出してたので、ほとんど自分がフェルトワーク、文化人類学の調査の時、フェルトワークの時に、景色を見ながら書いた曲が多いので、だから、旅に出かけられない方、結構私の音楽が好きで。で、動画も紹介していただきながら、どのような音楽をですね、演奏していらっしゃるのか、聞いていらっしゃる方にもちょっと紹介したいと思います。ぜひ、私が、作曲してた「蝶は夢に行き」っていう曲があるんですけれども、この曲は一応 VTR にもなってまして、やっぱり空海さんがこう命懸けで日本から憧れの仏教の聖地である西安、蝶庵に向かっていくっていう神道、それを想像しながら、書いてた、最も平和になるような、気持ちが平和になるような、この曲は、今日ちょっとなんか交通なんかね、うるさいですね、外のね。すみません、大丈夫ですか？ちょっと外の、では動画をちょっと紹介していただけますでしょうか。わかりました。この動画の中でティンティンさんは楽器琵琶を弾かれながら歌も歌ってるんでしょうか。そうですね。ピースボートでもね、美しい歌声で、で琵琶も音色がすごく素敵で、で、で、またパワーポイントで見せるまた風景がまた素敵でしたね。じゃあこれから、動画の方を、皆さんには見えてますかね。タイトルは「長安への道」になってますね。
ティンティさん、あの動画素敵でしたね。ついつい聞き惚れてしまいますね。長安への道ってあの空海がたどったあの道でしょうかと思いながら聞いてましたけども、あの風景もね、やっぱり素晴らしいんですけど、あの琵琶を弾かれているティンティンさんのまた姿が素晴らしく美しくて、ついつい見惚れながら聞いてました。ありがとうございます。いい曲ですね。はい、あの撮影の場所もですね、あの、本当に熊野古道みたいな、入り口のところで撮影してまして、はい、あのそうですね、熊野古道から奥に行くと、もう、あの、まあ、弘法大師の空海さん、総本山、高野山の方に繋ぎます、繋がるので、ええ、まあ、あの、本当に修行してる雲水さんに、あの、出演してもらって、あ、そうですね、自分の中でも、やっぱりこう、想像しながら、まあ、当時の、遣唐使たちは本当にあの平和のために文化交流のために命かけでこう留学あの長安に向かってたんです。そうですね。世界各国からね、うん、中国にその頃のね唐を向かってね、うん、皆さんが、はい、あのある意味はもう留学生、私たち留学生の先駆者でもありますので、うん、そうですね、僧侶の方々がね、はい、うん、含めて、うん、あのちょっとピースボートの方に戻りますけれども、なんかあの、うん、ティンディさん、いろんな国私たち回りましたけど、ティンディさんにとってどの国が一番印象的でしたか？そうですね、あの私一番大興奮してた国がありまして、あの皆さん講義の時覚えてるかな、あの私が発表してたのがスリランカで、はあ、はいはい、あの大発見をしてましたですね。そのスリランカの、あの、仏教寺院、もう靴脱いて、もう庭に入る手段にも靴脱いて、砂利の上に、あの、歩いて、それで神殿に入っていく。その、あの、神殿の中で、お釈迦様の仏像の横で、あの、天女様の原型を見つかったんですよ。はい。あの、まあ、天女様は、やっぱり、私はシルクロードの研究もやってますので、あの、シルクロードの守り神といえば、やっぱり琵琶を持っている天女さん。で、あの、でも、やっぱり天女はどこから来たのかって調べたら、あの、やっぱりインドの仏教の、あの、まあ、あの、の方から伝わった。でも、インドの方は今も、あの、仏教も発売されたりとか、迫害された時期もあって、で、その時に、やっぱり仏教を、あの、も、まあ、まあ、仏教徒たちが逃げたところがスリランカだった。あの、なので、スリランカの寺院で、あの、こういう写真を発見しました。ちょっと、あの、先生に見せますね。はい。はい。あの、ちょっと画面を共有します。あの、見えましたか？ああ、はいはい、はい、見えます。はい、あの一見全然天女の形に見えないんですけれども、はい、実は今私たちがこう寺院の釈迦様の横に囲んでる天女は、その中国に入ってきた後に中国の道教の神仙、まあ、仙人の思想、道教の思想に影響されて、それでリボンとかするようになったんですね。はい。あの、でも実際にもともと仏教の、インドの仏教の天女だと、お釈迦様の横に、こういった楽器を持っている、うん、まあ、力士たちが元の人なんです。これは、あの、琵琶ですか？楽器は。そうですね。楽器は琵琶なんですね。で、こちらはラッパなんですね。はい。はい。はい、で、おそらくこれも、あの、まあ、インドの、その、もともとの天女像の、そのまま、スリランカにやってきたんじゃないかなと。うん、下に見る動物は牛ですか？そうですね、牛です、ね。やっぱり、神獣なので、うん、はい。あとは、あの、スリランカの寺院で私、とっても驚いたのが、お釈迦様の壁画がありまして、うん、
とってもかっこいいんですね。あ、これですね。どうですか、もう。なんかインドの方がなんかモデルになったような。そうなんですよ。大体、壁像とかに行くと、なんか、壁画に描かれてる、その仏教寺院の釈迦様の絵だと、痩せこけてるお釈迦様が多いんですよ。そうですね、修行で。そう、修行僧のような、ですね、まあ、瞑想してる時のお釈迦様。でも、ここのスリランカの寺院、ここに描かれてる、お釈迦様は、本当に王子様のように筋肉マンでもあり。そうですね。体格いいですね。はい。もう見惚れちゃって、本当に、もうバスにちょっと遅れるくらい、ずっと見てました。やっぱり目の付けどころが違いますね。いや、この壁画のね、いろいろな見方ですね、やはりね、はい。そうですね、ずっと、インドに、インドの、ガンダムっていう石窟を見に行きたかったんですけど、なかなか行けなくて、で、まさか、スリランカで、ああ、そうですか。なんか、各国を巡りながら、中国の歴史をまた学び直すって感じですね。そうですね。今回、まあ、本当にフェイスボードで私が講演してたテーマは、いろんなシルクロードっていうなので、その中にやっぱり大事なのは、大事な一つの道が海のシルクロード。それこそ、本当に沖縄とも、重要な経由地の一つで、まあ、やっぱりシルクロードはこう貿易の道でもあるけど、文化交流の道でもありますので、沖縄もね、中国とは歴史的にも非常に深いつながりがあって、はい、沖縄の人たちって本当に中国に対してはすごい親しみを今でもですね感じていて、信頼しているようなこの土壌、まあ、中国って漢民族って侵略戦争っていう歴史はないですよね。そうですね、そういう面でもね、沖縄の人たちがなんか信頼しているっていうのがあると思うんですよ。いやー、もう本当に、ありがたいことにね、私も、自分の、まあ、研究につながるんですけれども、まあ、もともと本当に研究と関係なくても沖縄が好きで、まあ、日本に来て97年、それで早速98年の時にも沖縄に旅をしてたんです。で、その時に、沖縄の伝統衣装、宮廷の踊り、はい、伝統衣装を見た瞬間に、あ、これは、日本の着物ではなくて、それは中国の、やっぱり日本の時代の衣装、すごく似てるなぁと、その時にも、共感。民ですね。民ですね。はい、はい。民調。こういう、はい、本当に、その衣装を見て、うん、とてもなんか親近感が湧いてきた。それから、もう、毎年ですね、その時まだ学生だったので、もう本当に沖縄はもう一目惚れをしちゃったんですね。で、それから毎年、沖縄で旅をしてました。あ、そうですか。ありがとうございます。はい、八重山の方よく毎年行って。はいはい。八重山また、何ですか、音楽の島って言われるくらいね、本当に芸能が、はい。八重山の建物とか、使われて、建築をみんな台湾から運ばれてるって言いましたので、はい、本土より、本土か日本の本土よりはるかに台湾の方、福建省の方に近い。うん、そうですね。それからもう本当に毎年シュノーケリングをやってました。その割には色が白いですよね。真っ黒になって、もう毎年帰ってくるたびにマネージャーに叱られますね。確かに本当にね、私もなるべく海には近寄らないようにしてるんですけど、沖縄の人たちって海に入るときも T シャツをつけてたりみんな予防してるんですけど、よかったら今日最後に本当に
サプライズというか、ちょっと貴重な写真一枚あるんですよ。私がまずの人生の中で一番撮った写真、はいはい、もしかして沖縄で撮った写真ですか？そうです、沖縄から帰ってきて、はい、名古屋に戻ってきて、でマネージャーに東京まで呼ばれて、あるすごいゲストさんの、あるすごくもう有名な歌手、それがジュリオングさん。あ、ジュリオング、はい、有名ですよね、台湾出身の、はい、コンサートに出てくれないかって、はい、そのジュリオングさんが真っ白で、私も真っ白沖縄から帰ってきたばっかりで真っ黒だったとそのあの本当にギャルみたいな加工みたいな私がジュリオングさんとの一枚の写真そうですかあの恥ずかしくて誰にも見せたことないじゃあ後でサプライズで。そうですね。はい。後でサプライズちょっとお送りしますけど、はい、でそれからやっぱり沖縄のおじいとおばのその中国に対する愛情、それがすごくもう本当にもう肌で感じまして、それで初めて竹富島を訪れて。で、おじいに助けられて、熱中症になって。熱中症で、おじいに助けられた。はい。はい。それで、最後、帰りの時に、もう島の皆さん、私、琵琶を担いで旅することが大好きなので、もう沖縄にいたら、なんとか、琵琶があればなんとかなるでしょうって、それで、島にいたら何も予約も宿も予約してなくて、そのまま熱中症になった時に島のおじいに助けられて、で、そのまま毎日おじいの最新とビュアでコンサートを小さく開いてたと。それで村の、有名人になってたから、それで一週間も泊まって、で、帰りの時に、もう、皆さんが、こう、港まで見送りに来てくれて、本当に泣きながらで、シマンシューという曲を書きました。ああ、そうですか。はい、ね、ピースボートの方でもシマンシューの曲をかけていただきましたね。はい、演奏しました。ありがたかったです。もう本当に、それからもうソニーミュージック、から、まあ、私が沖縄でもう一回琵琶を持って、こう旅をしてる、それを再現した、DVD も発売されて、なんか、本当に中国人にとっては、なんかやっぱり古い友人っていう、雰囲気がものすごくこう、肌で感じることができるんですよ。はい。なので、それからいろいろやっぱり沖縄と中国の歴史を調べてみたら、まあ本当に、1370年の時、今から、計算する700年前の時から、うん、もう、明朝と沖縄の、うん、そういう、まあ、朝貢関係が始まって。そうですね。ね、行きも帰りも命をかけて、中国に向かってたんですよね、うん、この小さな島から。そうですね。いろんなことを学びに。そうですね。でも、朝貢関係は、それは、多くの方はやっぱり上下関係だと理解されてるんですけども、うんうんうん、まあ若干それもあるんですけれども、でもやっぱりさっき先生がおっしゃった通り、うん、やっぱり琉球の王が、うん、中国の、まあ明朝は漢民族の時代なので、うんうん、まあ戦争人を侵略しないっていう、漢民族の時代だからとても尊敬をしてて、で、その尊敬、まあ、徳を、したいという気持ちで、朝貢関係を結んでたんですね。で、だからそういう上下関係ではなくて、やっぱり、まあ、お互いに勉強したいという気持ちで、その関係を結んでた。で、その関係はもう700年、本当に1800ね、150年前の時ぐらいまでに、沖縄、当時の琉球王国はずっとそれを認めてたんですね。うん、なので、この、本当に600年の間に、もう、数えられないくらい、だって、明朝の
前期の時に、中国に発展した日本の美術の施設、多分、先生もびっくりするんですね。で、50回、62回、33回。これが明の前期だけなんですよ。で、明朝の後期だと、125回も発125回も？見した。そうなんです。発見した。ほぼ明の実際なんですね。はい。で、清朝の時になると、本当にまた、そのあたりも、とても仲良くなって、で、それから琉球の王が、鎖国を、任命する、たびに、清朝から施設を、送らでれしてたくる。ね。はい。そうですね。なので、沖縄にもやっぱり、土壌にも、空気にもというか、文化にもう染み込んでるっていうのはありますね。そうですね。なで、ので、ちょっと、なんかね、曲にも、唐船動員っていうね、沖縄の結は構エイサーで流れる、なんか人気のある曲があるんですけど、あれも唐に行って、命からがら行って、で、帰ってきたっていうことで、唐船、唐から帰ってきたぞってみんな喜んで駆けつけるっていう感じの、このね、お祝いの歌みたいなんですけど、だから私その時にもちらっとね、ティンティさんにもお話したと思うんですけど、沖縄貧乏だから持っていくね、寝具っていうか、うさげものみたいなものはあんまりそんな豊かなもの持っていけなかったと思うんですけど、持って帰ってきたものはやっぱり2倍ぐらいたくさんあったんじゃないかなと思って、でみんな喜んで「唐船動員」というこの歌でお祝いしたんじゃないかなっていうふうに自分で思ったんですけれども。それはやっぱりね、民謡の魅力なんです。やっぱり民話とか伝説とか、あと昔からの、歌とか、で、そういう歌詞に、いろんな国際交流、日本と、中国と琉球のね、その交流のことを、記録されてるんですよ。でも逆に、明までには、性格の、要するに正式の、そういう文献とかもほとんど伝えられてないんですね。そのこと、琉球の関係。で、いろんな本、昔のこういう文献とか調べたんですけれども、ほとんど700年までの、諸説は記録されてない。だからその辺の交流は逆に沖縄の民謡の歌詞として残されてる。そうですか。なんか古い宮廷音楽の楽譜がなんか沖縄で見つかったということで、なんかね、お話しされてましたけども。そうなんですよ。私、実はもう2年前からですね、沖縄の琉球王宮音楽、宇陀楽ですあ、ね。宇陀楽、はい。宇陀楽にドハマりをしまして、それも一つ自分の新しい研究課題にしてますので、本当に、宇陀楽の曲譜を聞くと、でも残念ながら、琉球王国はもう、消えてしまったので、その宇陀楽は琉球の宮廷音楽として、最初は13小節しか残されていなかった、楽譜として。で、その13小節を復元したメロディーを私が聞いた時にも鳥肌を立った。はい。これは琉球の沖縄の民謡の、曲調と全く違ってて、これは完全に中国の、福建省福の、建省ですか？福建省の南とか、あとは、福建省に南の音と書くっていう、伝統の、世界、無形文化遺産に登録されたんですけど、あそこの曲は、本当に明の時代の音楽で、とってもそっくりだったんですね。その歌がその楽器が、実は首里城にあったんですよ。復元されたものがあって、で首も里火事城にですか？で、非常に、はい。へえ。だけど、火事で、それを燃やされてる。だけど、その楽器は復元されたものだから、まだ良かった。で、本物は、実は、
江戸上がりの時に、なんああ、と、はい私の家から車で10分の徳川園の美術館に保管され保管されててる。た。あ、そうですか。江戸に登っていく時にこれも演奏したってことですね。そうですね。で、演奏した後に、そのまま献上した。で、それ、初めの苦いの徳川美術館で、保存した。で、やっぱり音楽の面も、こう、施設が琉球に来るたびに、ただ、プレゼント、物だけ持ってきたじゃなくて、おそらく、学士たちとか、いろんな、職人さんも琉球に連れてきたと思うんですね。なので、沖縄は中国と一番仲良くしないといけない場所だそうと。ですね。そうなんですよ。最近ね、ざわついてまして、ネットでも中国ヘイトが溢れてますし、ちょっと中国脅威が言われすぎてるなーって感じで、ちょっと私には少し抵抗があるんですけれども、こう簡単にね、そういう事実とか証拠がないのに風評というか、ちょっとこのイメージだけでこうね、みんなが騒いでるようなので、ちょっと今回の原発のね、汚染水の処理水を流したということでも、結構今度はまた中国の方からが来たりとかですね、ちょっと日中関係が少し最近悪化してるのかなと思って、私たちとしてはとっても、なんて言うんですか、心配なんですね。私たちはもう仲良くしてほしい。これだけ歴史も深いですし、もう信頼関係もありますので。日本と中国は、本当にもう兄弟みたいな関係なんでですよね、よ。文化的にもね、つながってますし。そうなんです。やっぱり、歴史を調べてみると、私、大学では日中古代文化交流史の研究をしてますので、やっぱりこう、もう2000年前から、日本では文字もない時から、もう本土とのもう密接な交流もあったはずなんですね。で、それを大分県で、中国の春秋時代のお金を発掘されたり、いろんな、こう、中国の清の時代の、ものとか発掘されたり、で、そういう、考古学の面から見ても、やっぱり2000年前から密接な交流があったわけなんですよ。だから、そんな先人たちが命かけて、一生懸命作ってくれてくれた、作ってくれた友好関係、で、それを大切にしない政治家が私すごく、そうですね。市民レベルではね、そんなに関係悪くなってるような気はしないんですけれども、日本にも中国からね、たくさん観光客もいらしてますし。そうですね。本当に私、青少年の国際交流もやってる人間なので、大体の中国人は、最初来るとき、来る前に、こう、日本に対する偏見を持ちながら日本に行って、でも最後はみんな涙涙でこう帰っていくんですイね。メージと違うという感じになるんですかね。正直、地方の政府もすごくバックアップしてくれてる。だから地方の政府も結構、日中関係に対して応援する市長さんが結構多くいますので、ただやっぱり、国の大きな政策を作っている、もっと上の方たちが、やっぱりこの歴史、ただ第二次世界大戦の日中関係、そこを見るだけではなくて、もっと仲のいい時代の歴史をもっと蘇そうですね。らせる。だから沖縄と中国の関係もそうなんです。こんなに仲のいい兄弟みたいなそうですよね。関係があったのに、昔歴史があったのに、なんで
沖縄に中国に向いてるミサイルとかっていうそようなものなやんですよ。と思うんですとってもね、心が痛いんですね。はい。よ。それでちょっとついでにちょっとこの話が出たので、今度私たち、これなんですけども、第3回見えますかね。ちょっと見えます？見えてますかね。第3回ですね、対話シンポジウムってことで、中国からお二人のゲストを招いて対話をするんですね。で、目的はやはり台湾を戦場にしてはならない、沖縄を戦場にしてはならないということで、この言われているね、近づいてきてるんじゃないかという日中戦争、それをね、絶対起こしてはいけないという気持ちでですね、台湾からゲストを招き、そして今回は中国からゲストを招き、対話で市民レベルで交流することで、とにかく戦争だけはというね、絶対してはいけないというこのメッセージを送っているんですね。私もちょっとこの段に登場するんですけども、はい。ということで、本当にね、対話で市民ができることもやっていかないとちょっと怖い状況ですね。そうですね。やっぱりこの、私は文化の研究者なので、だから、やっぱり、地元の人の気持ちを最優先に尊重して、尊敬するのがうちの文化人になっています。ボルドアーツの世界ではもう何よりも大事なことなんですね。うちの人の気持ちを尊重したいので、例えば、神の山に登りたいんだけど、でも地元の方はこれ神様だから登ってはいけない。ですね。だから、やっぱり、私が言いたいのは、地元の方の気持ちを尊重することと、そ地のため元にに、はやはり文化、そこの地域の文化とか生そうです活ね、習慣とか理解しないといけないわけですね。ね。理解しながら尊重していく。そうすると、やっぱり平和になっていく。尊重しないから喧嘩する。そうです喧よ嘩ね。ね。はい。自分中心に考えてしまうとね、謝りますよってことですね。ここら辺でですね、また曲に行きたいと思いますけれども、ティンティンさんの曲から、春雨でした。高麗牛。ほら、はい、そちらの方をお願いいたしそます。うなんです。
先ほどからね、日本と中国の深い結びつき、それから沖縄と中国の深い結びつきについてお話をしてきたわけなんですけども、食文化もね、かなり影響を受けてるんですよね。それぞれ中華料理で好きなもの、日本料理で好きなもの、沖縄の料理で好きなもの、なんでしょう？そうですね。まず、沖縄料理は私一番好きなのは、一番驚いたのが、豆腐ようなんです。豆腐ようが大好きなんです。豆腐よ、この中国は、同じ食べ物がありまして、そう、中国からだと思いますよ。いいですね。あと、豚足とか、豚の耳とか、やっぱりこれはもう完全に中国の文化だなと思いますね。豆腐よ、酒と合いますよね。もう本当に大好きです。で、今日本料理が大好きなのは、私、日本酒が大好きなんです日本酒も美味しいですね。よ。日本酒が大好きで、しかも熱燗が好きで、なんか回るのが早そうですけど。本当にこたつに入って熱燗飲むのが最高ですね。あとは名古屋のひつまぶし。うなぎですね。では、そろそろですね、最後になってくると思いますので、最後に一言ですね、私たちピースボートのピースというのを強調しながら、一言お願いいたします。ピースは平和の意味でありまして、平和といえば、やっぱり文化と歴史、良い、平和の時の歴史ですね。そして音楽。この三つのことを使って、これから、日中関係だけではなく、日本と沖縄、そして日本と中国、の平和を、ぜひ、それを一つの方法として使ってみていただきたいです。そうですありがね。とうございます。同じアジアの同胞として、これからもね、日本、中国、沖縄、ね、ますます仲良く。今も全然楽しかったです。じゃあ。